焼き鳥屋やから、焼き鳥屋って結構この周りに何軒かあるんだけど、結構言われるのが美味しいところないよねって。でその中で来てくれるってことは、その来てくれたお客さんにとっては美味しいから。でもそれだけじゃ人間から来てくるから、やっぱりプラスアルファの一品料理だったり、焼き鳥屋やから、まあ、焼き鳥が美味しいのは当たり前やけど、プラスアルファであったり、あとその鳥のちょっと変わった部位、珍しいやつとか、まあ、いつでも用意できるかって言ったらできるけど、そういうのも、まあ、やっぱりこっちが覚えるぐらい来てくれたってるお客さん、やっぱなんか出してあげたり、こんなんもありますよみたいな。美味しいけど、美味しいから来てくれるけども、それで満足してたら飽きられるし、新しい店ができたらやっぱそっち行っちゃう人もいるから、飽きられへんようにする、飽きさせへんようにするみたいな。で今うちが仕入れてるお肉の特徴が柔らかいっていうのが結構特徴で、他の鶏に比べて柔らかい。でもやっぱり焼きすぎたりするであるとかするとやっぱりその特徴が殺される。肉って硬くなる、焼きすぎたら。だからその焼き加減、毎日やってるからじゃなくて、やっぱり一本一本最高の状態、一番ええ状態で焼けるようにすごい意識しながら焼くっていうのかな。ただ単に作業的に焼くんじゃなくて、